あ、ほらほらあれ、あれ美味しそう。え、食べるの？おい、お待たせ、コーラ持ってきたよ。お、おお、なんてこった、せっかくのコーラが泡だらけになっちまった。おいおい、大丈夫かい？ちょっと、今開けたら絶対に吹きこぼれるわよ。いや、大丈夫だって。行くぞ。って、あー、あばーった、くそ、あー、だから言ったのに。あー、最悪だ。あー、ちくしょう。なんて失敗、よくあるはず。そんな時、コーラが吹き出さない方法があるという。炭酸が吹き出さないコーラの開け方。さっき落としてしまったペットボトル、もう一回振っておこう。ちょっとやめなよ、確実に吹いちゃうよ。大丈夫、まあ見ててよ。少しだけキャップを緩めて、あとは手のひらでこするように開けるのさ。行くぞ。実はこの仕組み、高速でキャップを開けることで急激に外から空気が入り込んでいく。その圧力とペットボトル内の炭酸ガスの圧力とが打ち消し合い、吹き出さないという。ただし、そのタイミングが微妙にずれてしまうと、溢れてしまうのでご注意を。